東南アジアの資源を目当てにアジア太平洋戦争を起こして、オランダ領東インド、今のインドネシアを占領した日本帝国は、石油の大産地であるスマトラとボルネオ、人口の7割を占め、農産物の豊かなジャワなどを日本の領土とすることにして、ジャワ、スマトラ、その他に分割して支配した。アジア解放を吹聴した占領前のプロパガンダとは正反対に、独立運動の旗も国家も許さず、がんじがらめに統制して、人口が減るほど米を取り上げたり、民衆を労務動員に駆り出した。前回の内容、短くまとめるとなかなか刺激的だね。一つずつ証拠を挙げて確かめたから、信じられない人は前回の動画から見てね。労務動員はまだ確かめてなかったような。今回やろう。前回はインドネシア独立運動の大物が日本の占領にどう対処するか打ち合わせに集まったところまでだったから、この続きから入るよ。スカルノと、ハッタと、シャフリルの3人だったね。この3人は、インドネシアの初代大統領、副大統領、首相になったんだよ。独立そのものの中心人物だったんだな。で、3人とも日本を手放しで歓迎はしなかったんだな。例えば、スーカルノは戦争が始まる前、こんなことを新聞に書いてる。インドネシアはファシズムに反対するべきだ。日本は侵略の欲望を持っている。この危険な日本はアジアの平和と安全を脅かす戦争に突入するだろう。行為もへったくれもないね。一方、スーカルノがこの打ち合わせで語った戦争の見通しは、3人の記録が食い違ってる。本人は日本が負けると言ったことにしてて、他の2人は、スカルノは、戦争は日本が勝つ、この機会を利用しよう、と言った。日本との戦争は10年は続くだろうと言った。話がふらついてたのかな。日本が負ける確信を持てなければ、日本に協力するしかなかったろうね。スカルノの自伝は自己宣伝の傾向が強くて、明らかに話を持ってるから、使いづらいよ。で、他の2人は、日本は産業が遅れているから、アメリカに負けるだろう。10年も続かないよ。という見通しを語った、と言ってる。日本が負けると読んでたなら、協力もしなかったんだろうね。シャフリルは協力しなかったよ。秘密工作を担当することになったの。でも、他の2人は有名すぎて逃げようがなかったのね。私は日本軍の顧問になって、軍の圧力を和らげる努力をしている。我々は民族運動のため、合法的にできることはやり尽くす一方、抵抗も内緒で支持する合意をした。スカルノの人気を日本側に利用させる見返りに、譲歩を勝ち取ろう。つまり、表のスカルノとハッタ、裏のシャフリルで連携する話にしたんだな。ざっくり言えばね。で、この打ち合わせから間もなく、スカルノは第16軍の司令官、今村中将と面会した。いきなり司令官に面会とは、やはり大物だね。ジャワの人たちに言うこと聞いてもらうために、スカルノを利用するアイデアは、今村が出したんだよ。おっとそうか。スマトラにいたスカルノがジャワに来れたのは、今村に呼ばれたからか。で、スカルノはまず、この質問をした。日本はインドネシアをどうするつもりなんです？いきなり確信だね。今村の答えは、今村が戦後すぐに書いた記録と、スカルノの自伝が整合してる。ジャワをどうするかは、天皇陛下がお決めになることだから何も言えない。戦争が終わるまでは決まらないだろうし、それまでは軍政を敷くことになる。独立をちらつかせたりしないで、しかも、ジャワについてだけ答えたんだね。ジャワについてしか答える権限がなかったんだよ。前回の動画で見たように、今村の第16軍はジャワしか担当してなかったから。おお、そうだった。インドネシアを3つに分割占領して、バラバラにやってたんだったね。そして、今村はこう続けた。インドネシア人も行政に参加してもらう。日本に協力するかどうか決めてほしい。協力しなくても良いが、妨害するなら自由行動を許さない。そして、スーカルノはこう答えた。戦争中は協力する。その後は別の行動を取るかもしれない。スカルノは、独立について何のコミットももらわないまま、協力することにしたんだな。その点は、まあ、今村も正直といえば正直だったね。今村司令官の統治は良かったって話をよく聞くな。そういえば。それ、めっちゃ話を盛りすぎだよ。前回の動画で見たでしょ。今村がジャワを占領してすぐに出した布告。ああそうだった。団体を作るのも政治的言論も、インドネシアの旗も歌も禁止して、民族運動の人たちの期待を派手に裏切ったんだったね。今村は、他のところみたいにもっと力ずくでやれと言われて断ったって自伝に書いてるけど、日本軍の中の比較だから、あくまでも当社費の話だよ。他の動画で紹介したけど、マレー半島とスマトラを占領した第25軍なんか、中国系住民を見境なく殺してる。比較の対象がひどすぎただけだよ。そういえば、シンガポールに大きな慰霊碑が建ってて、マレーシアの至るところに犠牲者のお墓があるんだったね。
ともかくそういうわけで、スカルノは日本軍の顧問になって、ジャワの住民のまとめ役みたいな立場に立った。まとめ役って、大臣か何かかな？統治に関わる権限はなかったけど、民衆の指導者だって宣伝されたのね。権力のない指導者って、お飾りなんじゃないの？スカルノとハッタにイスラム教の指導者2人を加えて、四つ葉のクローバーって呼んでたけど、そのリーダー扱いね。イスラムの指導者も入れたのは、支持基盤を広げつつ、独立運動の人だけに独走させないためかな？だろうね。で、今村がジャワを去った後、42年の12月に、幅広い民衆運動を組織する話が持ち上がった。民衆総力結集運動、プートラっていう名前。あれ？政治活動は全面禁止じゃなかったって？これ、民衆を日本軍に協力させる運動だからね。スカルノは、便乗して民族運動の勢力を広げたかったんだけど、お互いに相手を利用しようって関係だったんだな。ところが、出来上がったプートラは日本にばかり美味しい内容だったんだよ。プートラの綱領に目的がこう書いてある。日本に協力、奉仕して、大東亜共栄圏の一環としてジャワを建設することを目的とする。日本に奉仕するって、随分露骨な物言いだな。大東亜共栄圏なんて言ってるけど、これ、日本に資源を供給するって意味だしね。ああ、それ、別の動画で詳しく見たね。その上、スカルノたちが出した4つの条件のうち、3つも拒否したんだよ。これがその条件。組織の名前にインドネシアと入れる。インドネシアの旗と歌を使わせる。公務員も加入を認める。後から移民してきた民族は入れない。最後の条件は、日本人抜きってことかな？アラブ系や中国系の人たちも弾いちゃったのね。これが唯一、日本が認めた条件だよ。なんだいそりゃ。ジャワだけの運動だからインドネシアはダメ。独立を認めるわけではないので旗も歌もダメ。公務員を入れると指揮系統が乱れるからダメ。おいおい、おいおい。インドネシアはダメっていうのは徹底しててね。綱領の第3条に活動内容が書いてあるんだけど、ここ見てよ。日本語の奨励とマライ語の普及。マライ語ってインドネシア語のことだよ。ああ、そういえば、もともとマレー語がこの地域の共通言語だったから、独立運動の人たちがインドネシアの統一言語に選んだんだったね。他の場所では、日本軍当局もインドネシアという言葉を使わなかったわけではないんだけどね。スカルノたちはよく我慢したね。まだまだ、こんなもんじゃ済まなかったんだよ。まず、プートラが立ち上がる一月前の1943年1月末、首相の東条英機がビルマとフィリピンを独立させるって貴族院本会議で演説したのね。そういえば、満州国みたいな傀儡政権を作ったんだったね。これ、スカルノたちにとってはひどいショックだったんだよ。なぜ、ビルマとフィリピンだけ独立させて、インドネシアは独立させないのか。なるほど。インドネシアは植民地にするつもりなのかって疑われても仕方ないね。彼らはジャワの日本当局に詰め寄ったし、5月にはジャワを訪問した大東亜大臣の青木にも強く申し入れたんだけど、インドネシアの大部分を日本の領土にするという最高決定を日本政府が下したのは、そのすぐ後だよ。ああ、これ、前回の動画で見たやつだ。御前会議で決めたんだったね。東条は、ジャワの住民を政治に参与させると言って、7月にジャカルタを訪問した時に住民感謝大会をやらせてるんだけど、独立については一言もコミットしなかった。政治に参加できるなら、多少は前に進んだのかな？中央参議院っていうのを作ったんだけど、オランダ時代の国民参議会と比べて随分見劣りする代物だったんだな。そうそう。オランダ領東インドには、インドネシア全域から代表が集まる国会みたいなものがあったんだったね。日本が作った中央参議院はジャワだけだし、単なる諮問機関で、しかも議事は日本側がコントロールしてたんだよ。これが中央参議院を設置した政令。なるほど。最高指揮官が直接指揮して、諮問に答申するって書いてある。議会とは到底呼べないね。そして、この年の11月に日本が開催した大東亜会議にも、インドネシアは呼ばれなかった。大東亜会議って、傀儡政権の親玉を東京に集めたんだったね。タイとチャンドラボースは傀儡じゃなかったけどね。しかし、ここにインドネシアを呼ばなかったのは、独立させない意思表示と取られても仕方ないね。インドネシアを呼ぶどころか、独立を訴えたことを理由にハッタを暗殺しようとまでしたんだよ。なんだいそりゃ。憲兵隊が暴走したのね。共産主義者だっていうレッテルまで貼って。あいつらの共産主義の定義って何なんだい。日本国に逆らったらミソもクソも共産主義社会。1944年になると、プートラも解散させられて、日本の軍政官を総裁に据えた、ジャワ奉公会という新しい組織に吸収された。インドネシア人の団体じゃなくなったんだな。スカルノはどうなったんだろう。
中央本部長っていう役回りで、ジャワの人たちを日本軍に奉公させるプロパガンダを担ったんだよ。この頃には民衆の不満も溜まってきてね。当時の日本軍当局の報告に、こんなのがある。食料も着るものも足りず、物価がひどく上がっているので、オランダ時代と比べて日本を非難する発言がだんだん増えている。すでに暴動が起きているが、これからも多発する可能性が大きい。この年に民衆の生活がどん底に落ちたのは、前回の動画で見たね。こんな状況で、スカルノは労務省を動員するプロパガンダにも協力させられたんだよ。働き手を遠くに連れてって肉体労働にこき使うやつだな。どれくらい動員したんだろう。正確には分かってないんだけど、こんな数字がある。200万人以上か。米を4割以上も取り上げて、働き手まで取られたんじゃ、どうにもならなかったろうに。労務動員については、スカルノに語ってもらおう。自己肯定色が強い自伝の中で、この件は珍しく自分の傷を晒してるんだよ。日本軍は労務者を必要としていた。路上や村から手当たり次第に借り集めた労働者のことだ。彼らを募集する任務に当たったのが私だ。何千もの人々が二度と帰らず、ふるさとを遠く離れて死んでいった。私は知っていた。ええ、知っていましたとも。彼らが息苦しい貨車に何千と詰め込まれて運ばれていったのを。彼らが骨と皮だけに痩せたのを。しかし、私は彼らを助けることはできなかった。彼らを労働に送り込んだのは私、スカルノだった。私は彼らを死の旅に送った。私だ。その通りだ。私は、労務者の補充を指示する声明を出した。私は自分で労務者の格好をして、宣伝用の写真を撮らせた。私は、痩せさらばえた人々が、故郷を遠く離れて酷使されているのを巡視に出かけた。そして、彼らを日本軍に提供したのは、私なのだ。随分自分のせいにしてるけど、スカルノは募集の宣伝を手伝わされただけじゃないの？そうだよ。でも、それだけでも大変な負い目を感じることだったんだよ。それだけ帰ってこれなかった人がたくさんいたのかな？海面鉄道の工事では、ざっと4割前後が死んだと推定されてるよ。これは、資料が残ってる稀なケースだけど、スマトラ横断鉄道の工事に動員された労務者が、たった19日で 3% も死んでる。19日で 3% 死んだら、1年9ヶ月で全滅じゃないか。労務者っていう単語が今のインドネシアにも残ってるくらい、ひどい仕打ちだったんだよ。日本軍は、一つぐらいいいことしなかったのかい？学校を増やして、インドネシア語を広めたんじゃなかったのかい？小学生の数だけは倍近くになったけど、インドネシア語の授業時間はたったこれだけ、日本語の5分の2だよ。これだけで、一つの国の言語を入れ替えるなんて、できるわけないじゃん。オランダ時代と違って、現地の人を重要なポストにつけたって話はどうなのよ。オランダ時代のインドネシア人だってトップになれなかっただけで重要なポストに就いた人はいるよ。特権階級でない民族主義者が役人になれたのは日本が占領してからだったけど、これは話が別。日本の敗戦が見えてくると事情も変わったけど、最初から独立を手伝ったみたいに言うのは盛りすぎだよ。しかし、日本軍には何も評価できることがなかったっていうのも極端だな。結果としてインドネシアの役に立ったことはあるよ。でも、まともに独立を助けるつもりなんかなかった。植民地として絞り通すことばかり考えてたってところは、きちんと抑えてほしいな。多少は役に立ってないと、浮かばれないね。いろんな人の行動が互いに影響し合って意図しない結果にも絡まりながら転がっていくのが歴史じゃない。だから、つながりがあるだけでは手柄にならないよ。まあ、これだけひどい目に遭わせたら、結果として何かの役に立っても感謝を期待するのは筋違いだけど。しかし、スカルノたちはいいように利用されただけだったのかな。違うよ。ここから先、大きな場面転換が訪れるの。日本軍が心を入れ替えたのかな。入れ替わったのは心じゃなくて戦争の状況だけどね。まあ、見ていこう。1943年から反転攻勢に転じた連合軍は、太平洋戦線でいわゆる飛び石作戦を展開。翌年2月にクエゼリンとエニウェトク、3月にアドミラルティ、4月にはインドネシアの東の端、ホーランディアを占領。さらに5月にはビアク島に進出した。6月にはマリアナ沖海戦で日本海軍の機動部隊と航空部隊を圧倒的に叩きのめした。日本海軍は当分まともに戦えなくなった。そして7月には最短島が連合軍の手に渡った。海軍が東南アジアからの海上輸送を守れなくなったから、
1945年には戦争を続けられるだけの物資がなくなるという見通しに陥ったんだな。ということは、負けが見えてきたってことだな。さらに、サイパンを失ったことで日本本土の大部分が大型爆撃機 B29 の射程圏内に入ったんだよ。日本中を焼け野原にした爆撃機か。ますます負けが見えてきたんだな。東條は辞職に追い込まれて、朝鮮総督だった小磯国明が首相になってね。で、8月に国策を練り直したんだ。その時、こんな情勢分析をしてる。なんて言ってるの、これ。要するに、アジアの人たちは日本に協力したくなくなってるっぽいし、今後戦争の負けが込んでくると、ますます危うくなるって話ね。負けそうな日本から連合国に乗り換えられちゃう心配をしだしたな。インドネシアでもぼちぼち連合軍の空襲が始まって、日本が押し込まれてるのを隠せなくなってたのね。ジャワもスマトラも空襲されてたんだ。追い込まれた日本政府は、海軍の反対を押し切って、ついにインドネシアの独立を将来認めるという声明を出した。ついに認めたか。しかし、海軍は反対したの。この辺の事情について、外務省の説明文書があるから、要約してみよう。全部読む人は画面を止めて読んでね。マリアナを失い、アメリカがどんどん攻めてくるので、アジアの人々を日本側に引き止める対策の必要に迫られた。ジャワ、スマトラでは民族意識が高まり、独立問題を曖昧にしたままでは住民に協力してもらえなくなってきたので、陸軍もインドネシア独立に賛成になった。しかし海軍は依然として海軍地域は許さないと強硬に反対したので、声明は出したが、独立の具体的方策は何も決まらなかった。情勢に押し切られてリップサービスはしたけど、中身がついてこなかったんだな。それでも、スカルノたちにとっては、初めての大きな勝利だったんだよ。独立を公然と唱えられるし、インドネシアの旗も歌も OK になった。耐え難きを耐えて、粘った甲斐があったねと言っても、まともな独立じゃなくて、傀儡国家にするつもりだったことが、軍政当局の偉いさんたちの文書で残ってるんだな。要約だけ言うから、全部読む人は画面を止めて読んでね。今度できる独立国家は、インドネシア人諸君が求めてきたものとはまるで違う。日本もこの新国家建設に強力に参加し、日本人を中心としてまとまっていくべきだ。大東亜においては、国家民族の実力に応じ、各々の部をわきまえて家族主義でいくから、平等にはならない。国家主権は制約を受けるべきであり、日本と各国は、日本を指導者として、親子の関係のようになる。ずいぶん偉そうに調子こいてないかい。これが、日本帝国と大東亜共栄圏のスタンダードだよ。上の許可がないと、これ以上のことは言えなかったんだな。上の指示もなく、意思統一もされてなかったから、9月にこの声明を出した後、日本側には半年も具体的進展がなかったんだよ。スカルノたちは、また待たされたのかい。ちんたらしているうちに、連合軍がフィリピンを奪回したので、東南アジアの日本軍は本土との行き来を断たれて、孤立したんだな。ほほう。これじゃあ、地元の人たちにそっぽを向かれただけで、一巻の終わりだね。空襲もこんな感じでどんどん増えて、日本軍が負けてるのは誰の目にもはっきりしてきてね。スカルノたちの発言力も強くなったんだな。スカルノは、9月から各地を回って、独立のために力を合わせるよう、人々に訴えたんだよ。スカルノの指導者としての求心力はますます高まった。その一方で、各地で起きていた反乱は、45年2月、ついに武装勢力の放棄にまで発展したのね。武装勢力なんていたのかい。いたよ。日本軍が作ったインドネシア人の軍事組織、郷土防衛義勇軍、出た。3.8 万人も兵力があったのか。反乱を起こされたら日本軍はたまらなかったろうね。66個の外団に散らばってて、それを指揮するのは日本軍だから、まとまって反乱を起こせる組織じゃなかったよ。ベタの反乱もブリタルという田舎町で起きたんだけど、横のつながりがなくて、すぐに鎮圧されたの。そうか。日本軍を援護させるために作ったから、全体を指揮できるインドネシア人は要請しなかったんだな。でも日本軍にはショックだったって。その一方で、中央参議院も、公然と、日本軍の労務動員や職業挑発を非難し始めた。日本の作ったいろんな歯車が、一気に別の方向に回り始めたんだね。すでに海軍の現地部隊も、日本本土から孤立したから、インドネシア独立賛成に方針を変えた。そして45年3月、ジャワの第16軍は、ジャワ単独で独立準備調査会の立ち上げを発表したのね。おお、ついに日本軍が現場レベルで決断せざるを得ないところに追い込んだかい。日本が戦争に負け続けてるのに加えて、民衆の抵抗と民族主義者の粘りが導いた結果だね。ということは、これって連合軍のおかげなのかな。さっきも言ったじゃん。
関連したり影響しただけでは日本も連合軍も手柄にはならないよ。ほい。調査委員会が始まると、スカルノが建国5原則アンチャシラを唱えて国の形の基本に関する議論を一気にまとめた。民族主義、国際主義、民主主義、社会正義、神への信仰ね。この時スカルノは日本にも大東亜共栄圏にも一言も触れなかったんだな。日本側が海上の隅っこでブリブリ怒ってたってスカルノが自伝で言ってるわ。もう義理立てする必要を感じなかったんだな。7月に入って連合軍がいよいよボルネオまで迫ってくる中、独立準備調査会は憲法の草案を作り上げるところまでやったんだ。日本が負けて連合軍が来る前に形を整えておかないといけなかったんだね。そしてその直後の7月17日、日本政府は最高戦争指導会議でインドネシアを準備ができ次第独立させると決定した。今まで動かなかったのになんでこの時期に突然言い出したんだろう。突然でもないんだよ。戦局がさらに悪化したので東京でも5月からインドネシア独立の条件を議論し始めてたんだな。戦争の状況を見ながら動いたらうまいことタイミングがあったってことかな。で、これを受けて8月にスカルノとハッタたちはベトナムにあった南方軍総司令部に呼ばれたのね。そして11日、寺内総司令官からこういう命令をもらった。日本政府はなるべく早くインドネシアを独立させる。そのために独立準備委員会を設置する。独立はジャワから始めて他の地域に広げる。戦争中は日本政府は戦争に必要な措置を取る。その他の権益は日本が保留する。権益は日本が保留ってなんだい。石油は手放さないってか、この後に及んで。往生際が悪いでしょ。でもね、この時、スカルノたちはソ連も日本と戦争を始めたことを知らされたのよ。日本はあと1、2週間で降伏するだろう。我々は急がねばならない。おっと、そういえば8月8日に宣戦布告してきたんだったね。この命令の3日前か。8月14日、ジャカルタに帰ってきたスカルノは集まった民衆を前にしてこう言った。インドネシアはトウモロコシの実がなる頃ではなく花が咲く前に独立する。ついに悲願の独立一歩手前まで来たんだね。そしてその2日後に話をなかったことにしたのかい。この日の1日前に何があったか思い出してみて。